これはやっていい？光ナビでレッスンしよう。曲の通りに鍵盤が光るよ。光る鍵盤を弾いて演奏しよう。どの曲にする？鍵盤を押して選んハッピーバースデートゥーユー。すごい。すごい上手。すごいね。上手だね。だね。はい、いいよ。これじゃ。光ナビでレッスンしよう。グーチョキパーで何作ろう？グーチョキパーだ。で、手を叩きましょう。すごい。光ナビでレッスンしよう。曲の通りに鍵盤が光るよ。アンパンマンのマーチ。おお。やり？食パンマン。アンパンマン。すごい上手です。アンパンマンだ。